はい、ということで16試合目を無差別級、天田博美 VS ロッコンペラ。天田さんっていうのはなんか K1 で昔めっちゃレジェンドだったみたいで、でノッコン寺田はまあみんな知ってるでしょ。はい、まあ、ここは普通に楽しみだよ、勢いだし、まあ、ノッコンさん140キロか50キロぐらいあるって言ってたから、うん、普通に強いしね、身体能力高いし。確かになんか相撲取りの人たちと違ってパンチできるもんね、うん、ちゃんとキックもできるし、うん、これちょっと楽しみですよね。天田さんがどれだけ今も動けるのか。確かに、うん、そこ要注目ですよね。だからこれ読んでるだけでお腹いっぱいになってくるね。これでもまだ半分以外。いや、ほんまに濃いわ今回、すごい濃い。